はい、小林です。皆様いかがお過ごしでしょうか。本日はですね、並木さんとコラボということでよろしくお願いいたします。はじめまして誰に対してですか。よろしくお願いしま す。キャンプぶりですね。キャンプぶりですね、もう大変お世話になっております。並木さんと、ありがとうございます。コラボで、今日は何を紹介するかというと、はい、2人の上半期2024年上半期のベストバイをちょっと紹介したいと思います。しちゃいましょう。いやもう嬉しい限りでございます、この動画。いやいや、ありがとうございます、はい、ではベストバイを順々に紹介していきたいと思います。よろしくお願いします。で今回の動画ではですね、僕のベストバイを1個と並木さんのベストバイを2個、はい、計3つ紹介させていただきます。で並木さんの動画でも、はい、ベストバイを紹介させていただきますので、ありがとうございます。そちらでは僕の2個と並木さんの2個、はい、2個、4つ、4つを、はい、なので2つ動画通して見てもらうと、何個ですか、7個のベストバイですね、我々の紹介させていただいておりますので、ぜひ合わせてご覧ください。お願いします。お願いします。そうしましたら、はい、最初はちょっと並さん1点目お願いします。ました。じゃあ上半期、はい、購入品ベストバイこちらですね。じゃん、有限の、はいはい、シャツでございます。柄シャツですね、うん、かなりエキゾチックな柄の長袖のシャツになります。はい、モリスっていう形だったかな。形に名前があるんですね、はい、そうなんですよ。有限もアイテムそれぞれ名前がついてて、はい、これめちゃくちゃ良かったですね。買って今折ってますけど、はい、フルレングスですかね。あ、そうですね。袖は伸ばすとこんな感じ、うんうんうん、これはまあ、はい、なんか買う決め手みたいなのはあったんですか。はい、決め手はやっぱこの今期のなんか有限のテーマが、はい、まあ、エキゾチックっていうテーマで作られていて、はい、まあ、なんかこの柄もね、最初見た時ちょっと派手かなって思ったんですけど、なんかよく見るとこのプリントがちょっと手書きっぽいような、なんかなんていうんですかね、あ、おそらくナッセンされてますね。ナッセンっていうね、さすが、はい、シルクスクリーンですね。あ、それだ、はい、なのでこのなんかパキッとした柄じゃない感じが、うんうんうん、なんかこう自然と馴染みやすくて、なんか最初どうやって着ようかなって悩んでたんですけど、届いてみたら結構1枚でさらっと着ても様になるし、まあ、なんかジャケットのインナーとかで合わせても使えますし、なんかすごくこういうぐらいの柄って持ってなかったんですけど、かなり気に入ってますね。並木さんはじゃあ有限買うことは多いんですか。はい、そうですね、有限好きなブランドですね。やっぱりシャツがいいですね。ああ、そうなんですか。はい、このシャツはじゃあ定番で出てるんですかね。はい、そうだと思います。その形としては多分定番で出ていて、シャツも拝見してもいいですか。はい、もちろんです。小林さんも似合いそうですけどね。本当ですか。でもちょっと着てみたいですね。ぜひ着てみてもらってもなかなかマイクとかついてるから。あ、まあね、でもちょっと着てみようかな。はい、じゃあ着てみたいと思います。はい、お、着てますね。お、新鮮ですね。いや、めっちゃいいですね。なんか着心地がすごくいいですよね。あ、確かに。しかもこれ洗ってもそんなにシワがつきにくそうな生地なの で、うん、でね、なんかショーツもいい、ね、うん、ショーツと合わせて。どうですか。いや、めちゃめちゃいいし、おしゃれ、柄もいいんですけど、うん、形いいですね。形いいよねなんかちょっと程よいリラックス感のあるようなシルエットなので、はい、なんかこう着ててすごいその疲れないというか楽なんですよね。なんか意外とシャツって機材になりすぎちゃったりとかするので。うん、そうなんですよ。このぐらい柄があった方がいいのかもしれないですね。で結構肩の感じは割とジャストで、はい、なんか下に向かってちょっとゆとりがあるような感じなんで、上結構ね、上の方はなんかこうエレガントさが残っていて、そこにちょっとリラックス感がある。確かこの肩の揃った感じ久々に見ましたね。うん、やっぱいいっすね。並木さんだったら本当バチッと合うんでしょうね。そうですね、本当ジャストでドロップショルダーとかじゃなくて、うん、お似合いです。いいですね、ありがとうございます。あ、もうプレゼントでありがとうございます。語弊がありました、
じゃあ続いて紹介したいと思います。はい、はい、では続いて僕のターンでいきたいと思います。はい、お願いします。遊戯王みたいに言いました。遊戯王懐かしいですね。で僕はですね、はい、ちょっと汚くはなっちゃってるんですけど、デニム、はい、デニムでございますね。スタビライザージーンズの038というモデルがありまして、はい、まあ、普段だったらブラックとデニムしか出してないんですけど、今季初めてホワイトが出たという、ね、はい、もう真っ白な、きなりとかではなくて真っ白な白のデニムでございます。白パンをずっと探していました。へ、なんかあんまりこう綺麗すぎる白パンだとキザ、はい、ちょっと王子様っぽくなっちゃいますね。うんうん、なので武骨な生地のデニムで探していて、うん、だけど細いとそれこそまたキャラっぽくなってしまうので、うん、はい、この038特有なこのワイドシルエットで買ったところ、うん、はい、もうめちゃめちゃ履きましたね。いいっすね。夏もいいですし、このパキッとした白を、うん、まあ、おそらく秋冬もめっちゃ、うんうん、使えるよ、はい、履くんだろうなっていう、オールシーズンで、そうですね、これはもう一年中履きたいなと思えたパンツということでベストバイに選ばさせていただきました。なんかスタビライザージーンズ買ったことないんですけど、あ、はいはい、スタビライザーのポイントってなんかこういい、なるほど、いいところ、そうですね、いろんなデニムが、ね、ある中で、はい、いろんなデニムブランドあると思うんですけれども、はい、基本的にはこれあのデニムを基本として作っているブランドです。うん、で今僕が働いているフィートでも取り扱っているんですけれども、はい、ね、デザイナーさんがパタンナーさんでもあるんですよ、はい、あの設計図を描く、はいはい、なのでデザインっていうよりかは、うん、もうシルエットとか、はい、そういうところが僕はすごい好きなブランドです。僕は痩せ型なので、はい、結構この辺がもたつくことがあるんですけど、そこもあのカーブとか直線とかはあんま使わないようなパターンニングになっているので、腰回りも綺麗になっているっていうような、じゃあパターンがいいんですね。そうなんですよ、うんうん、結構デザインに行きがちだと思うんですけれども、はい、パターン目線で洋服をこう選ぶのもいいなって思わせてくれたブランドでございます。はい、なるほど、大事っすよね、やっぱパターンってね。そうですね、まあ、パターンって結構数値的な感じなので、うん、あのお堅いのでなかなか難しいところではあるんですけど、うんうん、まあ、それをあのいいなって思えるような、うん、ブランドでございます。白パン履きますか、さん。白パンはデニムは持ってないですね。あ、じゃあ綺麗な白パンなんですね。はい、でもあんま持ってないですね。なんかペンキ加工のヘリルのパンツとかはあるんですけど、 ありましたね。あとなんかカーゴパンツとか、はい、古着のカーゴとかはあるけど、うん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 、デニムもいいですね。履いてみます。あ、ぜひぜひ。でもウエストいけるかな。きついかな。一回じゃあちょっとじゃあ履いてみていいですか。はい、おっと、さあ履いてみました。お互いにお互いの履き合うみたいなあんまりないよね。そうですね。まあ、でもいいっすね。ちょっとこのいつもねソファーにこれ乗っちゃうんですけどこんな感じ、確かに太すぎずちょうどいいシルエット感ですね。そうですね、綺麗綺麗な感じ。はい、あ、もうお尻がやっぱり綺麗なんですよ。お尻がね綺麗、はい、なので結構腰周りを隠すことが多いんですけど、これだったらタックインとかしても、確かにハイウエストでちょっとタックインしてもいいですね。はい、青とも合うね。そうですね、白青でいい感じです。まあ、夏はもうもちろんなんですけど、夏もいいね。これにダウンとか、あ、逆に冬は、はい、へえ、パキッとした白を出していきたいなと思いますね。いいね、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。いただきます。ありがとうございます。ダメです。はい、では続いて、はい、並木さんのベストバイ、はい、2点目ですね。教えてください。最後ですね、一応ね。そうですね、最後、はい、僕の動画では最後です。じゃあこちらです。じゃん、アルテリアの赤い水星のシャーツじゃないです違うかいやでも、はい、こう目が覚めるような、そうですね、はい、赤の半袖のリネンとレーヨンのミックスした素材の半袖シャツになります。これめちゃくちゃ良かったんですよね、今季。実は僕が今働いてるお店でも取り扱ってた、はい、赤もあったんですか。はい、赤もやってました。え、まだあります。もう売り切れちゃったんですよね。これはねすごい、このなんかリネンレーヨンの合わされた素材感がすごく、このトロッとした落ち感と、はい、でもなんか夏っぽい涼しげな生地感と、あとはなんかポケットの作りとかもすごく
なんかここは結構ねきちっとしてるというかかっちり感があるんだけど、ね、でもゆったりとしたリラックス感もあって、まあ、色があとすごいいいですね、うん、はい、なかなかこのトップスでこういう色って展開がないことが多いので、いやなんか珍しい、なんかもっとね真っ赤とかもあるじゃないですか、そうですね、ではなくてなんかちょっとオレンジがかったなんかちょうど印鑑の朱色みたいなね、朱肉みたいな、チープに見えないですよね、はい、この色はすごいね、もう気に入りましたね、これはこれデザイナーさん本当に色のチョイスが毎シーズンいいので、ね、じゃあ僕もこれ着てもいいですか、はい、ぜひぜひちょっと見てみたいです、はい、ありがとうございます、じゃあ着きましょうか、着てみてください、はいはい、さあ来ていただきました、はい、どうでしょうか、こんな感じでございます、なんか赤また新鮮ですね、本当ですね、さんの赤柄で色物なんて本当に赤と青だからこれ受けるね、もうあ落ちました、サムネイルなんかコンビみたいなよく こんな真っ青も持ってましたよね、すごいよねすごい、はいはい、でもやっぱなんか落ち感がいいです、似合いますね、 ありがとうございます、うん、この生地いいっすよ ね、 いいすよね、そう涼しいんすよね、この生地続けてほしいです、ね、本当に違うのでもちょっと作ってもらえたら嬉しいなって思えるような生地ですね、うん、まあ、着てるとここがちょっとペロペロってなるとこだけがね、うんうんうん、ちょっと気になるポイントなんですけどね、アイロンでスチームアイロンとかでやればいいのかなっていう、ちょっと毎度しなくちゃいけないかもしれないですね、うん、いいっすね、しかもこれ涼しいんじゃないですか、いや結構涼しいです、めちゃめちゃ、うん、だから夏も重宝しそうな生地でございますね、うん、そうなんですよ、赤だけど、うん、結構なんか取っちゃいますね、つい、ああなるほど、着ちゃう、はい、じゃあ並木さんのベストバイ2点目はアルテリアのシャツ、アルテリアの半袖シャツですね、じゃあありがとうございます、あいただきます、なんでやねんはい、そうしましたらですね、はい、本日はベストバイを2人のですね、はい、紹介させていただきました、はい、ありがとうございました、ナミさんコラボありがとうございます、こちらこそありがとうございます、またやりましょう、はい、お願いいたします、はい、ナミさんのチャンネルの方でも、ベストバイ紹介しておりますので、はい、そちらも合わせてご覧ください、お願いします、本日も最後までご視聴いただきありがとうございます、ありがとうございました、もし今度は聞いていただきましたら高評価ボタン何卒よろしくお願いいたします、はい、お願いします、それでは次回の動画でお会いいたしましょう。コメントもお待ちしてます。さよなら。さよなら。あ、アリーじゃないですね。